皆さん、こんにちは。いつまでも若くて美しい姿を保ちたいと思うのは女性の共通の思いですよね。特に芸能人は見られる商売なので、整形なんてものは一般人よりも抵抗がないかと思われます。実際に整形している芸能人もいますが、中には失敗してしまった人もいます。整形で顔面崩壊した芸能人について紹介します。小柳ルミ子、歌手活動以外にも女優として映画「白蛇症」などの作品に出演したりと、幅広く芸能活動中と小柳ルミ子さん。小柳ルミ子さんの卒ある写真は端正な顔立ちで、子供とは思えないほど美人です。3年後には半端ない倍率の宝塚音楽学校に入学されています。21歳頃の小柳ルミ子さんは子供時代の面影があり、八重歯が可愛いですね。ヘアメイクやカラー写真になったことで華やかな印象になりました。40歳頃を超えると昔の可愛さはすっかりなくなりましたが、成熟した大人の女性になりました。この頃は肌にシワがなく張りがあり、実年齢よりも若く見えます。現在年齢60歳を超えていますが、見た目は20から30年前と変わらない美しさをキープしていらっしゃいます。ほぼすっぴんの状態でもシワやたるみが見られません。顔の肉が落ちて、以前よりも目が大きくなったように感じます。現在の小柳ルミ子さんは年をとっていないようで、30代の頃よりもお肌の感じが若返っているような印象も受けます。ただよくよく見てみると、頬周りや目元の皮膚がピーンとつっていて、どこか違和感がありますね。60歳を超えるとエステやスキンケアだけではカバーできない部分が増えると思うので、おそらく小柳ルミ子さんの整形疑惑は黒だと言えるでしょう。ボトックス注射やヒアルロン酸などのアンチエイジング法は定期的に行わなければ効果が薄れてしまうため、油断してしまうと根元にくっきりとシワが現れています。ただ整形はやりすぎてしまうと違和感ある顔立ちになりやすいので、あまり無理しすぎない程度に頑張っていただきたいものですね。そんな小柳ルミ子さんには激痩せしたという噂もあるようで、小柳ルミ子さんのフォロワーからも痩せたとのコメントが見受けられます。大丈夫なのでしょうか。心配になりますよね。しかしこの激痩せしたとのコメントに対して、本人は至って元気で体色感だと、健康面では心配はない旨の投稿されていました。確かにもともと太っているイメージはない小柳ルミ子さんですが、激痩せの声は多く、病気説などもあったりしますが、独自で調査したところ、小柳ルミ子さんは身長157センチで体重43キロで、長年かけて太りにくい体質を作り上げたそうで、カロリーなどは気にすることなく、食べたいものを食べたいだけ食べているのだそうです。加えて加圧トレーニングやストレッチなどの運動もしているそうで、そのスタイルの維持をしているようです。それにしても最近の激痩せ具合には心配の声が多く、病気説が浮上したようです。数年前には歯周病の影響で口腔手術を行ったそうですが、それから数年経った現在はさらにすごい激痩せしていて、ユニクロのキッズサイズのパンツを履いた姿をアップしたりしていました。また小柳ルミ子さんはインプラントの手術も行っていたのですが、医療ミスなのか歯のインプラントが折れ、1年半ほどかかる治療を行っていました。自身のブログでは2021年1月12日に5時間にわたる1度目の手術を受けたことを報告していました。術後の経過観察のために歯医者に行き、改めて手術の詳細を説明してもらったそうで、そこで理解した部分もあったらしく、そっと押しそうになりました。そんなにデリケートで深刻なオペだったのかと、と振り返りました。わずか数ミリでも神経を傷つけてしまうと、唇の感覚がなくなり、歌えないどころか喋ることにも支障が出るリスクがあったことを説明し、私の歌手生命が女優生命が絶たれる5時間に及ぶオペの理由が分かりました。詳細の説明を伺って心臓がバクバクし、そっと押しそうでした、と綴りました。 S 先生、そんなに大変なオペを断らず命がけでやってくださり、本当に本当にありがとうございました。このご恩は一生忘れません、と
担当医師に感謝を述べていました。戸明幸夫さんはテレビドラマや映画の映像作品をはじめ、舞台でも活動をすることから、長らく活躍する女優のイメージが浸透します。80年代にはブルーリボン賞など、主演女優賞の映画作品が複数見られます。戸明幸夫さんは事実婚状態の旦那さんがいましたが、その方と別れてた後に西城秀樹さんと熱愛が報じられました。当時戸明幸夫さんは47歳で、西城秀樹さんは35歳という年の差カップルでした。恋多き戸明幸夫さんが公に交際を認めたのは西城秀樹さんが初めてだったようですが、西城秀樹さんの祖母が孫の産めない嫁はいらんと猛反対をし、2人の関係は終止符を打ってしまいました。2013年に出演をしたドラマ「パートナー」では、年齢を重ねた分華やかさがない雰囲気でした。これはあくまでも役柄ということで、あえて老けて見えるメイクを施したようですね。若い頃から戸明幸夫さんはかなりの美人ということで、目や鼻をいじるなどの整形をしているとは思えませんが、ボトックス注射などのシワを伸ばすような整形の可能性は否定できません。70歳を超えてもシワがあまりないということは、やはりボトックス注射などしているのかもしれません。ただ整形のみということではなく、戸明幸夫さんはウォーキングや食事に注意するなど、日頃から努力を積み重ねているようです。さらに若く見えるコツとしては、化粧も洋服も薄くということで、ゴテゴテするよりも逆に若く見えるということなのでしょうね。また戸明幸夫さんは健康にもだいぶ気をつけているようです。戸明幸夫さんは1日に2食食事をとっていて、野菜を10種類以上摂取し、酢玉ねぎをかけて食べ、卵1個やチーズの一口、そしてくるみやナッツなどでタンパク質を補給するようにしています。さらに血行を促進するために、スライスした生姜を水と黒砂糖で煮たものを作り、それをナッツにかけて食べることも習慣にしているそうです。またストレスをためないことがとても重要だと戸明幸夫さんは考えているようで、高校時代の友達とは定期的に食事をして、たくさん笑うことがストレス発散になると言います。そんな戸明幸夫さんはすでに80歳になられましたが、未だに女優として精力的に活動しており、これからも末永い活躍を期待していきたと思います。2位、元ピンクレディーで現在は女優として活躍しているミー。3、ピンクレディー時代から顔が変わりすぎたことから、一部のファンからは別人レベルに違っていたため全くわからなかったという声も上がっていました。若い頃のミーさんは涼しげな目元ながら柔らかな印象で、シャイな笑顔が可愛いらしいです。28歳頃のミーさんは大人の女性を感じる上品な雰囲気で、スーッと通った綺麗な鼻筋が目立っています。50歳を超えると派手なヘアメイクで華やかな印象になりました。また以前と目の印象と鼻の高さが変わったように思われます。現在はパッチリとした目に鼻筋も通ったことで、かなり華やかな印象となりました。一つ目の整形疑惑があるのは目です。若い頃と比べて目の大きさが違うことが見てわかります。元から大きい目でしたが、さっぱりとした目から三日月型の目になりました。ピンクレディーとして活躍していた頃は丸みのある目の形にも見えますが、現在では横長の目になったように感じます。二重整形や目頭切開などをしていてもおかしくありませんが、二重についてはアイプチ、目頭切開もメイクによるものかもしれません。昔のミーさんは鼻筋が通っていましたが、現在ほどしっかりとした鼻筋ではありませんでした。そのためプロテーゼの挿入を疑う声が非常に多くありました。もちろんノーズシャドウを入れて鼻を高く見せているということも考えられますが、これはメイクではどうにもならないでしょう。顎の部分は若い頃からずっとシャープな顎と小顔っぽい顔立ちです。若い頃を知らない人からしたら、あまりに整った顎に違和感を覚えてしまうのかもしれませんね。林葉直子さんは2020年にテレビ出演した際に、顔が昔とあまりにも違うことが話題になりました。林葉直子さんは現在痩せ細って骨がむき出しになっている状態で、50代にはとても見えません。昔と比較すると別人のようです。
林場直子さんの顔が変化した理由には整形説がささやかれています。林場直子さんの顔は本当に整形したのでしょうか。林場直子さんはこれまでに顔を整形したという整形歴はありませんでした。顔の変化は整形ではないようです。林場直子さんの顔の変化は整形ではなくストレスと言われています。林場直子さんはストレスから失踪騒動を起こし棋士を引退しました。その後不倫騒動やジップの借金の肩代わりなどトラブルに巻き込まれています。林場直子さんの父親は借金を残して他界しました。その借金は林場直子さん名義であったことが発覚し1億2000万円の借金を抱えてしまいます。林場直子さんは自己破産して実家を差し押さえられお金がない日々を送ったそうです。またそのような生活の中で林場直子さんはもともと非常に丈夫な肝臓の持ち主でアルコールを多量に摂取しても問題がなかったことでどんどんアルコールに溺れるようになっていったそうです。1990年半ばに恋愛絡みのスキャンダルで騒がれた時期から憂さ晴らしのためにそれまで以上にお酒を飲むようになり健康だった肝臓は次第に蝕まれていったのです。そして2003年に医師にアルコール性肝硬変に罹患していることを宣告されたのでした。その後入院しても退院後はまたお酒を飲むという生活を繰り返した結果肝硬変は再起不能を宣告されるほどの状態になってしまったのです。林場直子さんが初めて肝硬変で余命宣告を受けたことを告白したのは2014年2月、ノンストップに出演した時のことでした。女流棋士全盛期とは打って変わって痩せ細った姿になった林場直子さんの外見と相まって世間に大きな衝撃を与えました。しかしその後林場直子さんは死の淵から復活し2019年には生き延びるには肝移植しかないと言われたこと、弟の肝臓が適合したものの弟に迷惑をかけてまで生きながらえなくていいと考えて肝移植を拒んだことを明かしています。余命宣告を受けた後自暴自棄になりかけた時期もありましたが治療と徹底した食事制限とで病状が少しずつ回復し2019年に復活宣言をしたのでした。復活宣言をした2019年11月に受けたインタビューでは今とても調子がいいと語っています。兵庫県姫路市で開催された将棋イベントに突然姿を現した林場直子さんは9年ぶりに駒を握った感慨を語るとともに当時の体調が非常に良好であることを語ってファンを沸かせています。生まれ故郷の福岡県に戻った後は健康管理を徹底させ病気治療に取り組んだ結果病気が完治したとは言えないものの死の危険からは脱したのです。研ナオコ、志村けんさんとのコントも全力で3枚目役を演じ視聴者を楽しませてきた研ナオコさん、コミカルなイメージが強く顔の印象は一度見れば忘れられません。そんな研ナオコさんですが昔は日本人離れした独特な魅力を持つ超絶美人だったのです。若い頃は外国の女性を思わせる顔立ちでした。美人画の第一人者も研ナオコさんを絶世の美人と大絶賛したこともあります。デビュー当初から鼻が特徴的です。その鼻に整形疑惑が浮上しています。ツンとした鼻筋と大きめの鼻の穴に整形ではと疑われています。若い頃から目を引く鼻ですが整形に失敗したからではなくもともとこういった鼻です。根元の整形は形などがあまり変化していないので整形はないのかもしれません。根元の異変はメイクの効果だと思われます。アイメイクが濃く目の距離が近づいているように見えます。明石家さんまのコンプレックスハイでは研ナオコさんはブサカをレジェンドとして登場しました。研ナオコさんは自身のインスタグラムにわざと不細工に撮った画像を投稿しています。元気が出ると好評のようです。また最近では2021年2月23日に自身の YouTube チャンネルにてすっぴんからメイクが仕上がるまでを動画にして公開しています。この動画のサムネイルが話題となっており、こちらでも顔面崩壊と愛のあるいじりをしている方も見受けられています。この動画は600万超えの大反響を呼んでおり、研ナオコさんは約20分で自身のメイクを伝え、ナチュラルメイクが合わないと前置きしてから
メイクの手順や軽い世間話をしながらメイクを行っています。視聴者からは、すっぴんさらけ出せる60代の著名人ってなかなかいないと思うからすごい、大御所さんなのに気取ってなくて無邪気で可愛らしさと優しさがあってとても素敵ですという声や、最後の茶目っ気たっぷりのピースサインが可愛いと評判です。泉雅子、昭和を代表する女優の泉雅子さん、冒険家の一面もお持ちです。今となっては優しいおばあちゃんというイメージかもしれませんが、若い頃は美肌でお目目がクリクリでとても可愛かったのです。雑誌の青春の水着祭りという企画では最新の水着姿を披露し、可愛い、スタイルいいと大絶賛されました。俳優としても評価は高く、出演した映画の中での位置づけは主役か準主役だったようです。そんな泉雅子さんは一時期を境に美人と呼ばれなくなりました。そのきっかけは趣味の登山が関係しているようです。泉雅子さんはドキュメンタリー番組で南極へレポーターとして訪れた際、南極の動物や景色に惹かれたのです。泉雅子さんは南極の魅力の虜になってから2年後、カナダのワード半島島から出発し、北極点への到達を目指します。ただこの挑戦は失敗に終わり、7000万円の借金を抱えました。それでも泉雅子さんは夢を諦めきれず、7000万円もの借金を完済した年に北極点到達しました。この記録は女性として世界で2人目、そして日本人女性としては初でした。この記録はかけがえないものですが、その代償に顔が崩壊しました。登山での強い紫外線によりシミもたくさんできました。また登山に耐えられる体力をつけるために脂肪を増やし、その後も減量しなかったことも顔が崩壊したと言われる原因です。林裕子さんは女優や歌手として活動する傍ら、主婦タレントとしても話題を集めていました。現在はテレビに出る代わりにラブリーカンカンというスナックを経営しています。そのスナックは東京都大田区に自分で2007年にオープンしたものです。そこには50代から60代の歌謡曲ファンが集まって繁盛しているようです。林裕子さんはそこでアイドル時代の持ち歌を披露したりして、昔からのファンたちと交流しているようです。現在はスナックのままですが、若い頃はただの美人ではなくて、とっても個性的な顔立ちの美人で、何か人を引きつけるものがありました。昔の面影はもうありません。林裕子さんは度重なる整形が原因のようです。メイクでなんとか保っているようですが、すっぴんになれば誰だかわかりません。若い頃が好きだったファンからはケバイママと呼ばれているようです。そんな林裕子さんを検索欄に打ち込んでみると、顔面崩壊などのワードが関連として出てきます。旦那の黒沢久夫さんは映画作りに熱中、一方で林裕子さんは子育てという現実の中で葛藤してイライラも溜まっていたことでしょう。その当時とちょうど同じタイミングで林裕子さんがかなり痩せたとの噂が広まりました。もしかしたら夫婦間の価値観の違いによるストレスでかなり痩せてしまった可能性もあります。アイドル時代は彼女自身ふっくらが売りのアイドルであったため、そのギャップに驚いたファンの方も大勢いるのではないでしょうか。そのアイドル時代との大きなギャップが顔面崩壊というワードを連想させたのかもしれませんね。そのワードに関係あるのかは分かりませんが、林裕子さん本人は2015年のブログで、顔に歴史あり、思っていることは顔に出る、経験してきたことも全てが容姿を物語る、22年前の私は56歳の自分なんて想像もできなかった、でも時の流れは誰にも平等、人間は生まれた時から老いが始まる、美しく年は重ねたいもの、なりたい自分になるべく人生の旅をすると綴っています。顔の変化は経験によるものとしっかり客観視し、それでも美しくあろうと前を向いている気がします。容姿の変化はあったものの、アイドル時代からの冷静に客観視する姿勢は変わっていなさそうです。これからも同世代のファンを魅了し続けていくことは間違いありません。朝岡めぐみ、超売れっ子アイドルだった朝岡めぐみさん、アイドル時代の髪型は姫カット、
お姫様カットと呼ばれ、当時の女性はみんなこの髪型にしていました。朝岡めぐみさんの顔とこの髪型の相性はぴったりですね。現在は還暦を超えられ、年齢に相応した顔をしています。一見整形しているようには見えませんが、検査で顎の歪みが見つかりました。 TBS 系の医療バラエティ名医の座太鼓版で朝岡めぐみさんの顎が指摘されました。レントゲン検査で左の顎関節が右よりも上がっていました。実はこの歪みが危険で、放っておくと顎の関節に痛みが出て25ミリほどしか口が開かなくなるといいます。発覚したのが早く、現在も不自由なく生活しています。ただそれが原因なのか、昔の顔のデカさは今も健在です。岩下志麻、極道の妻たちシリーズの女優として有名な岩下志麻さん、最近は UQ モバイルの CM で仙台クイーンを演じています。現在83歳の岩下志麻さんですが、変わらない美貌で気品が漂っています。岩下志麻さんは若い頃から鼻筋が通っていて、美人でとても綺麗でした。モノクロ写真でも美しさが際立つのは岩下志麻さんだけでしょう。岩下志麻さんは1972年より長きにわたり日本メナード化粧品の CM に出演し続けています。近年メナード CM の岩下志麻さんの顔が変わったとネット上で噂になっているようです。昔とは別人のようで、目のあたりが怪しいと噂になっています。昔と現在を比較すると右目が変わったように感じます。また年齢の割にはシワが少ないです。徹底した洗顔がある美顔術をされていて、ずっと続けると肌が20歳以上若く見えるのだそうです。洗顔術だけではこれほどにはなりません。おそらくシワ取りもしているでしょう。ただ岩下志麻さん本人が整形はしていないと否定されているので、真相はわかりません。そんな岩下志麻さんはなぜ表舞台に立つことが減ってしまっていたのでしょうか。しばらく出演情報が聞こえてこなかったことから、重い病気なのではないかという声も広がったようです。一部では肺がんなのではという噂も浮上ですが、肺がんで闘病中との情報はありませんでした。肺がんという病名の出所も不明です。野際陽子さんと混同したのでしょうか。あるいは極道の妻たちでタバコを加える姿があまりに似合っていたためヘビースモーカーと思われたのでしょうか。同作に出演するにあたり、岩下志麻さんは練習してタバコを吸えるようになったとのこと。過去の病気について調べたところ、30代から胆石の持病があったらしく、悪化して入院したこともあったようです。2015年には胆石の持病が再発してしまいました。夜に痛みに襲われそのまま入院、胆石は10年ぶりに発症したといいます。精密検査で他の病気の心配がないことが判明したため、数日後には退院したということです。現在表舞台に出ることが少なくなった理由として、2019年に旦那の篠田正宏さんが体調を崩し現在も自宅療養中だからだそうです。岩下志麻さんは大女優、旦那の篠田正宏さんは日本を代表する映画監督ですし、2人の作品をまた見たいと思っている方も多いとは思いますが、篠田正宏さんは90歳近いので厳しいかもしれないですね。広瀬香美、冬の女王として一世を風靡した歌手の広瀬香美さん、 YouTube では歌ってみたで様々なコラボ動画を上げ話題になりました。その動画のコメントには広瀬香美さんの歌を絶賛する声もありますが、顔がパンパンすぎない、整形失敗で顔面崩壊したの、なんだか怖いといったコメントもありました。50代の広瀬香美さんは根元もバッチリくっきり二重、目の下にたるみはなくほうれい線もありません。唇もプルンプルン具合も年を感じさせません。デビュー当時の広瀬香美さんはさっぱりあっさりとしてナチュラルな顔立ちです。数年前はデビュー当時と比較するとさっぱりした感じは全くなく、化粧が濃くなったという印象は受けます。現在よりも顔はパンパンしておらず、むしろ頬がこけてげっそりとしたように見えます。目も一重か奥二重に見えます。そして現在は明らかに目元がくっきりとした二重になり、
頬のあたりが内側から弾けるようにパンパンに膨れています。デビュー当初と比べると特に目元は別人のように変わっています。ここまで変わっていると整形していることは一目瞭然ですね。鼻に関してはプロテーゼを入れる方法を施したと思われます。唇もヒアルロン酸を注入して分厚くなっています。また顔全体にヒアルロン酸を入れている可能性も高いと思われます。整形を繰り返すわけは広瀬香美さんが自分の顔に対する強烈なコンプレックスが原因であることが判明しました。自分のルックスが許せずデビューから1998年までライブツアーを行わなかったみたいです。 CD のジャケット写真も顔を隠しているので自分のルックスが許せなかったことがわかりますね。工藤勇気、80年代にアイドルとしてデビューし、その後は実力派女優と成長した工藤勇気さん。昔と比べて顔が変だとネット上で整形疑惑が浮上しています。工藤勇気さんといえばアイドル時代からお人形さんのように可愛い童顔と笑った時にキラッと見える白い歯がチャームポイントの女性でした。そんな工藤勇気さんですが、一時期目を大きく開いただけでほっぺたもつり上がったようでした。工藤勇気さんの変わり果てた姿を見てしまった視聴者から整形で目頭切開した、肌のたるみをリフトアップで矯正したといった噂が出たようです。以前は横に長い人への目をしていました。ただ現在はくっきりとした二重線が入っており、形もつり上がって恐怖を覚えるほど三角の目になっています。鼻に関しては年々鼻筋がくっきりしてチャームポイントだった小鼻もキュッとした印象です。工藤勇気さん自身も整形を認めているようです。ご本人は劣化ではなく進化と言ってほしいとも発言しています。そんな工藤勇気さんが日本テレビ系ダウンタウンデラックスに出演し、現在の自給自足生活について語りました。工藤さんは2006年に静岡県富士宮市に移住し、農業を行いながら女優として活動しています。番組の中では肥料や農薬を使わずに野菜を育てるなどこだわりを見せ、自身で作った米と野菜で食事をする場面も紹介されました。お酒も自身で作っており、テレビとかの仕事しないでほとんどこんなことばっかりと苦笑い。 MC のダウンタウン松本人志は、今日よく来てくれましたねと思わず突っ込んでいました。久々に地上波バラエティで工藤を見た視聴者は、工藤勇気見たの数十年ぶりだもの、工藤勇気こんなになっちゃったんだ、工藤勇気誰かと思った、全然顔ちゃうくてびっくりしたと変貌ぶりにびっくり。工藤勇気すんごく若ない、農業で帯同化してるのとお金かけてるのと、工藤勇気さんすごい、さすがお肌が綺麗と美肌への称賛もありました。まだまだお若い工藤さんがまたたくさんテレビで見れる日が来るといいですね。いかがでしたか。有名人の中には二重術やヒアルロン酸注射、輪郭矯正などバラエティ番組や SNS で隠すことなく整形やプチ整形を公表している人も少なくありません。それでもやりすぎると顔が崩れているように見えます。やりすぎには注意してほしいですね。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それでは、また。